様こんにちは、セリナです。今回は7月12日発売、ローラメルシェトランスルーセントルースセッティングパウダーウルトラブラーをローラメルシェの人気定番パウダールースセッティングパウダートランスルーセントとたくさんの比較リクエストをいただきましたリアルフローレスルミナスパーフェクティングプレストパウダーと比較しながらご紹介していきたいと思います。ローラメルシェのルースセッティングパウダートランスルーセントはデパコスのフェイスパウダーの中でもかなり人気の高いロングセラーアイテムで、5月に発売されたばかりのブレストタイプもしっとりとしていてパールによるツヤ感が綺麗に出るところがとても人気となっているパウダーですが、そんなローラメルシェのフェイスパウダーに新たな新作が加わったということで、こちらのウルトラブラータイプもとても注目度が高いですよね。それぞれのパウダーを半々ずつに塗って塗り心地や仕上がり、自然光での見え方、そしてマスクをして30分ほど運動をして汗をかいた時にどのくらい崩れに強いのかというところも見ていきますので、少しでもパウダー選びの参考になれば嬉しいです。またこちらのチャンネルでは他にも新作のコスメを中心にご紹介しておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。今回ご紹介していくのはこちら、ローラメルシェトランスルーセントルースセッティングパウダーウルトラブラー。ノイズレスな滑らか肌へ、ウルソラのベールで包むブラーリングパウダー。メイクしたての美しさをキープするセット力と16時間のロングウェア効果を備えながら軽さとブラーリング効果を強化したルースパウダー。タルクフリーで軽やかに溶け込み、何もつけていないかのような快適な使い心地。シルキーな超微粒子のパウダーが毛穴や小じわなどの肌表面の凹凸をソフトフォーカスし、きめ細やかなボギー肌に仕上げます。ヒアルロン酸、ひまわり種子油など潤い成分を配合したパウダーがとろけるように肌と一体化。粉っぽさを感じさせないしっとりとしたテクスチャーで乾燥知らずの滑らか肌をキープ。肌表面はさらりと滑らかなのに内側に潤いをたたえたようなうるさら肌へ整います。それでは早速新作のウルトラブラータイプとローラメルシェのフェイスパウダーの中でも特に人気の定番アイテムルースセッティングパウダートランスルーセントを比較してみて、どんな感じの違いがあるのか見ていきたいと思います。どちらのパウダーにもブラシやパフなどのツールは付属になっていないので、今回はこちらの別売りの専用パフミニベロアパフを使って塗っていきたいと思います。そして今回ファンデーションはこちら、同じローラメルシェのフローレスルミエールラディアンスパーフェクティングトーンアップクッションを使っています。こちらのクッションファンデーションはこんな感じでしっかりと肌の上にツヤが乗るような仕上がりなので、このツヤ感もどのくらい保ってくれるのかというところも見ていきたいと思います。ではまずはこちら側半分に定番のルースセッティングパウダートランスルーセントを塗ってみたいと思います。専用パフにしっかりと取って重ねていきます。こちらのパウダーはブランドサイトに透明感のあるナチュラルな仕上がりという記載がありますが、こんな感じで軽く肌の上にのせるだけでファンデーションの油分感を抑えてくれて、自然ですが少しだけ厚みのあるタイプのパウダーが綺麗に毛穴や凹凸をぼかして肌をフラットに見せてくれるタイプのパウダーです。特に毛穴や凹凸などが気になるという方に人気のパウダーですよね。はい、こちら側半分にはローラメルシェ定番の人気パウダールースセッティングパウダートランスルーセントを塗ってみました。ファンデーションのみの方と比較するとこんな感じで綺麗に肌の毛穴や凹凸をフラットに見せてくれて、セミマットまではいかないですがファンデーションの油分感を抑えた素肌に近いような滑らかな肌に仕上げてくれます。近くで見てもこんな感じで専用パフにしっかりと取って何度か重ねてみましたが、ファンデーションのみの方と比較してもこんな感じで
厚ぼったくなってしまうということはないですが、程よい厚みのあるパウダーが肌の毛穴や凹凸を埋めてフラットに見せてくれているような仕上がりです。そして肌表面もファンデーションの油分感やベタつきはちゃんと抑えてくれていますが、柔らかくしっとり感の残るような肌触りなので、乾燥が気になるという肌タイプの方にもとても使いやすいパウダーです。久しぶりに使用しましたが、やはりかなり人気の定番パウダーというだけあって、改めて使用してみるととても綺麗な仕上がりだなと思います。ではこちら側半分に新作のウルトラブラータイプを塗ってみたいと思います。こちらも先ほどと同様の専用パフにしっかりと取って重ねていくとこんな感じで、手元で見た時も感じましたが、やはり今回のウルトラブラータイプの方が定番のトランスルーセントタイプと比較するとより粉質が軽くて肌にスッと溶け込むように馴染む質感だなと思いました。はい、反対側には今回の新作ウルトラブラータイプを塗ってみました。どちらも同じくらいパフにしっかりと取って何度か重ねてみましたが、やはりウルトラブラータイプの方が手元で見た時もより粉質が軽く肌に溶け込むような質感だなと感じたので、肌の上にのせてもこんな感じでファンデーションの油分感は抑えてくれていますが、定番のトランスルーセントタイプと比較するとより肌の透け感が残る感じと、程よく肌にツヤが乗っている感じの違いが分かりやすいと思います。近くで見るとよりこんな感じで肌の透け感と顔を動かした時に自然なパールによるツヤめきを感じると思います。手元で見た時は結構パール感が強い印象だったので、パール感が悪目立ちしてしまわないかというところが少し気になっていましたが、肌の上に乗せてみるとそこまでパールが強く主張しすぎる感じではなかったので、こちらはパールによる毛穴の目立ちが気になるという方にも使いやすいと思います。そしてカラーもどちらも一色展開で自然な肌の色のようなカラーがついていますが、肌の上に乗せてみるとこんな感じで、新作のウルトラブラータイプの方が粉質がより軽く肌に馴染みやすいのと、絶妙なパールによるツヤ感があるからか、ウルトラブラータイプの方が全体的に肌トーンが自然に明るくなっている感じがします。そして肌表面を触った感じもブランドからの説明の通り、内側にはしっとり感が残るのに肌表面はしっかりとサラサラになっていて、質感としてはトランスルーセントタイプにさらに上から肌表面がサラサラに仕上がるようなパウダーをかけた後のようなしっとり感と肌表面のサラサラ感を両立してくれていて、とても使いやすい質感だなと思いました。それぞれアップで比較するとこんな感じです。どちらもパフでしっかりと塗りましたが、厚みが出てしまうということはなく、でもある程度自然なパウダーによるカバー力も感じられるという仕上がりでした。近くで見るとよりトランスルーセントタイプの毛穴補正効果と新作のウルトラブラータイプの程よい素肌の透け感とツヤ感の違いが分かりやすいと思います。はい、外の自然光で撮影しています。自然光で見ても新作のウルトラブラータイプは意外とパールによるツヤは目立ちすぎなくて、素肌のような自然な仕上がりに程よくツヤが乗るような感じでした。ただやはり自然光で見ても定番のトランスルーセントタイプはよりしっかりと毛穴や凹凸をフラットに見せてくれているのに対して、新作のウルトラブラータイプはより自然な素肌の透け感とツヤ感を感じられます。どちらもとても綺麗ですよね。どちらも厚塗り感や粉っぽさは感じさせない仕上がりなのに、ちゃんとパウダーによる肌補正効果も感じられるところがすごくいいなと思いました。よりしっかりと毛穴や凹凸をパウダーで補正したいという方はトランスルーセントタイプがおすすめで、程よい肌補正効果がありつつも素肌の透け感とツヤ感も残したいという方はウルトラブラータイプがおすすめだなと思います。そして香りについてはどちらも原料のような香りがほんのりとする程度なので、こちらも香りが苦手な方にも問題なく使いやすいと思います。
ではここからはこの状態でマスクをしたまま30分ほど軽い運動をして汗をかいてみて、どのくらい崩れ方に違いがあるのかを見ていきたいと思います。新作のウルトラブラタイプはしっとりとした保湿感も感じつつも、肌表面はサラサラに仕上がっているので、どのくらい汗崩れにも強いのかというところが楽しみです。はい、あれから約30分間ほど運動をして全体的に汗をかいたので、崩れについてどんな感じか見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。今日もとても暑かったので30分間の間にかなりしっかり汗をかきましたが、今回下地もファンデーションも比較的崩れに強いタイプを使用したということも関係していると思いますが、どちらのパウダーも汗に溶けて崩れてしまうという感じはなく、汗を弾いてくれるようなタイプだったので、かなり綺麗に保ってくれているなという印象です。近くで見てもこんな感じで、しっとりとしている粉質のタイプなのに、どちらもとても綺麗に保ってくれていますが、やはりトランスルーセントタイプはしっかりとパウダーの厚みで肌表面をフラットに補正してくれていたからか、汗をかくと少しだけパウダーが馴染んで素肌に近いような仕上がりになっているのに対して、新作のウルトラブラーは程よい補正力があって、もともと素肌の透け感を感じるような自然な仕上がりだったので、ウルトラブラーの方がより汗をかいた後も塗りたてから変わらない印象に保ってくれているなという感じがします。アップで比較するとこんな感じです。どちらもとても綺麗ですが、やはりもともと自然な仕上がりだったウルトラブラータイプの方がより塗りたてのままのイメージを保ってくれている印象です。そして肌表面を触った感じも、どちらも内側にしっとり感を感じるようなパウダーでしたが、やはりトランスルーセントタイプは塗りたてよりも汗とパウダーが馴染んでよりしっとり感が増したのに対して、新作のウルトラブラータイプは内側にしっとり感は残しつつも、汗をかいた後でも肌表面にサラサラ感を保ってくれていました。しっとり感はありつつも肌表面のサラサラ感も両立させたいという方にとても使いやすいと思います。ブランドからの説明を見る感じ、トランスルーセントタイプよりももっと保湿寄りのアイテムなのかなというイメージだったので、肌表面のサラサラ感を保ってくれる分、これからの暑い時期にもかなり活躍してくれそうです。では続いて新作のウルトラブラータイプと、コメント欄でたくさんの比較リクエストをいただきました5月に発売されたパーフェクティングプレストパウダーを比較していきたいと思います。こちらのプレストパウダーもしっとりとしていて柔らかい粉質で、パールによるツヤが効いているところが似ているなという印象でしたが、ウルトラブラータイプは実際に使用してみると肌表面がさらりと仕上がるような質感だったので、肌の上に乗せてみると実際にどんな感じの違いがあるのか見ていきます。ではまずこちら側にウルトラブラータイプを、今度はパフではなくフェイスパウダーブラシを使って塗ってみたいと思います。先ほどは専用パフにとってしっかりと重ねていきましたが、ブラシ塗りだとまたどんな感じに変化するのか気になりますよね。ブラシで塗るとやはりこんな感じで、よりしっかりとパウダーが肌に馴染む感じがするので、何度か重ねていってもこんな感じでパフ塗りの時よりも綺麗にツヤが残るのと、毛穴を磨くようにぼかしていくとより自然な毛穴補正効果を感じられます。はい、まずはこちら側に新作のウルトラブラータイプをフェイスパウダーブラシを使って塗ってみました。パフを使って塗った時と同様、ブラシにしっかりとパウダーを含ませて何度か重ねていきましたが、やはりこちらの新作パウダーは軽くて肌に溶け込むように馴染むような粉質なので、ブラシを使って肌に磨くようにのせていくと、より粉っぽさを感じさせない自然なツヤ感と立体感が残るような仕上がりになりました。そして近くで見るとこんな感じで、パフ塗りをした時よりもより自然に毛穴を補正してくれている感じがするので、個人的にはこちらのフェイスパウダーの程よい素肌の透け感とツヤ感を生かしてくれるブラシ塗りがとても綺麗だなと感じました。
ブラシ塗りとパフ塗り、アップで比較してみるとこんな感じの違いです。ではこちら側半分にプレストタイプをブラシを使って塗っていきたいと思います。こちらのプレストタイプはウルトラブラータイプよりもさらにしっとりとしているような粉質なので、崩れ対策というよりもより乾燥が気になるという方に使いやすいと思います。そしてパール感もウルトラブラータイプよりもさらにしっかりと感じられるので、肌の上にのせていくとこんな感じでしっかりとしたパールのツヤを感じることができます。はい、こちら側半分にはプレストタイプを塗ってみました。やはりこのくらいの距離があると、よりこちらのプレストタイプのパールによるツヤが肌全体に乗っている感じがわかりやすいと思います。そして近くで見るとこんな感じで、プレストタイプには意外と程よい厚みを感じるので、ウルトラブラータイプの方がより自然で素肌の透け感が残るようなイメージ。プレストタイプの方がパウダーによるカバー感を感じられるイメージです。ただこちらのプレストパウダーも仕上がりは綺麗ですが、どうしてもパール感が強いので、近くで見るとこんな感じで少しだけパールによって毛穴が目立つ感じが気になるタイプです。程よいツヤも残したいけれどパールで毛穴が目立つのが気になるという方は、ウルトラブラーくらいの程よいパール感の方がより使いやすいと感じるんじゃないかなと思います。それぞれアップで見るとこんな感じです。パウダーのカバー感の違いとパールの量の違いが分かりやすいと思います。はい、外の自然光で撮影しています。こちら側がウルトラブラータイプ、反対側がプレストタイプです。自然光で見るとよりプレストタイプのパウダーによるカバー感とパールによるしっかりとしたツヤ感の違いが分かりやすいと思います。そして肌表面を触った感じは、プレストタイプにも程よく肌表面のサラッと感はありますが、やはりこちらの方がパウダーによるカバー感がしっかりとあるタイプなので、しっとりとしたパウダーで肌をしっかりと保護してくれているような触り心地なのに対して、やはりウルトラブラータイプは内側にしっとり感もありつつ、肌表面がさらりと仕上がっています。プレストタイプはトランスルーセントタイプと同じくらいパウダーによる補正効果とカバー感を感じられて、ウルトラブラータイプよりもさらにしっかりとパール感を感じるような仕上がりイメージです。よりしっかりとパールによるツヤ感を残したいという方はプレストタイプがおすすめ。程よいパールのツヤ感と素肌の透け感を残したいという方はウルトラブラタイプがおすすめです。ではここからは30分ほどマスクをしたまま汗をかいてみて、崩れ方にどんな感じの違いがあるのかを見ていきます。はい、あれから約30分ほど運動をして汗をかいている状態なので、崩れについてどんな感じか見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。やはり新作のウルトラブラータイプは先ほどのパフ塗りの時と同様、ブラシ塗りをしても塗りたての時のままのような自然な仕上がりを保ってくれていました。反対側に塗ったプレストタイプもドロドロに崩れてしまうという感じは全くしませんが、やはりウルトラブラータイプと比較すると塗りたてからしっとり感と厚みがあった分、崩れが気になる肌タイプの私には少し口周りやほうれい線のあたりにパウダーが溜まるような感じが気になりました。それでもこんな感じでパウダーによる程よいカバー感は綺麗に保ってくれています。それぞれアップで比較するとこんな感じです。そして肌表面を触った感じは、ウルトラブラータイプはブラシ塗りをしてもちゃんと肌表面のサラサラ感を保ってくれているのに対して、プレストタイプも肌表面にベタつきが出てきてしまうということはないですが、塗りたてよりもしっとり感が増している感じがします。やはりウルトラブラータイプはこの時期に発売されただけあって、ローラメルシエの他のパウダーよりもサラサラ感と崩れにくさがパワーアップしているなという印象です。はい、ではこんな感じで7月12日発売のローラメルシエの新作パウダー、トランスルーセントルースセッティングパウダーウルトラブラーと、ローラメルシエの定番パウダールースセッティングパウダートランスルーセント、
そしてたくさんの比較リクエストをいただいておりましたリアルフローレスルミナスパーフェクティングプレストパウダーを比較しながらご紹介していきました。3つともしっかりと肌の内側に保湿感は感じられるのに、比較的汗崩れにも強かったので、今年の夏にも安心して使いやすいんじゃないかなと思いましたが、やはり今回の新作のウルトラブラータイプは内側に保湿感を抱えつつも肌表面がサラサラに仕上がって、そのサラサラ感が汗をかいた後もしっかりと持続していたので、保湿もしつつ崩れも対策したいこれからの時期にはとても使いやすいんじゃないかなと思いました。そして仕上がりもトランスルーセントタイプとプレストタイプは程よくパウダーに厚みがあって、パウダーでしっかりと肌補正効果を感じられるタイプでしたが、ウルトラブラーも自然な肌補正効果はありますが、3つの中で一番軽いつけ心地で素肌っぽさが残ったので、より自然な肌に仕上げたいという時におすすめだなと思いました。3つの中で一番しっかりと毛穴対策をしてくれるのはトランスルーセントタイプ。3つの中で一番しっとりとしていてパールによるツヤ感を感じられるのはプレストタイプ。そしてトランスルーセントタイプの毛穴補正効果とプレストタイプのパールによるツヤ感を程よくどちらも感じることができて、一番自然で肌表面がサラサラに仕上がったのは新作のウルトラブラータイプという感じだったので、気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。